第2試合、赤コーナー、南鈴鹿選手にインタビューします。南さん、はい、今日の対戦相手は神谷なんですけども、はい、どう神谷を見てますか？そうですね、一本も引かないレスラーだと思います。タイプが違うんですけども、はい、南選手にとって戦いやすい、戦いづらい、ズバリ。戦いにくいんじゃないかなと思います。どういった技とか警戒しますか？やっぱ突きですね。あれ入るとすごい痛くて効いちゃうんで、はい、やっぱ突きとか、あとその場で飛ぶ先頭ですか、はい、そういうのを気をつけていきたいなと思ってます。コスチュームもオレンジとイエロー派手で、試合も派手で頑張ってください。はい、今日は自分のペースに持っていかれるように、最後には勝ちを狙いたいと思います。そして青コーナー、神谷美織選手にインタビューします。神谷さん、はい、今日の対戦相手は南鈴鹿ですけども、どういう選手ですか、南鈴鹿というのは？そうですね、自分とは対照的に、はい、体がやっぱ大きいんで、そういう持ち上げ技っていうんですか、はい、やっぱそういうダメージのくる技が多いと思うし、あと空中殺法も結構得意だと思うんで、はい、そういう点が、はい、やっぱり神谷さんはフライングニーパッドとか、はい、そして正拳突きとかいろいろありますけども、はい、今日はどういった作戦で戦いますか？いや、もう攻めるだけです。攻めるだけで、はいはい、頑張ってください。はい、第2試合シングルマッチ20分一本勝負を行います。青コーナー、ジャングルジャック150パンス、神谷美織。しきさん、はい、緑色の紙テープが飛んだところで、神谷美織 の紹介が入りまして、はい、本日の第2試合、南鈴鹿対神谷美織という、何か表現したらいいでしょうか、割と渋めのシングルマッチっていうんですか。そうですね、渋いですね、いや、そんなに、別に暗いタイプじゃないんですけど、なんかこのカード自体は渋いって感じしますね。そう、カード自体が渋いって言いますか、まあ、厳しく言っちゃえば、どうしてこのシングルマッチが後楽園の2本目に入ったかというね、はい、それも試合を見ながら、順々に考えていくとして、そうですね、どうでしょう、南鈴鹿選手、やっぱり実力派と言われながら、やっぱり今の流れの中では、なんて言うんでしょうね、ややうねりの中からは取り残されつつある感じがしますよね。まあ、そういうことは言えるでしょうね。また神谷選手にとっても同じことですし、技術的なことを言えばね、やっぱりこの、まあ、南鈴鹿なんか特にもう、なんつうんでしょうね、申し分ないでしょ、本当は。何も変わってないと思うんですよね。変わってないし、いいという意味で何も変わってないと思うんですよね。その良さ、魅力っていうか。そうですね。何も悪くはなってないし、2にとってはですね、2のファンにとってはもう本当に南鈴鹿なんか安心して見てられちゃうというですね、感じがするんですが、今日は割となんかいつもは黒を基調にしたコスチュームなんですが、今日は爽やかなオレンジ黄色ですね。年替えもなくと言ったら失礼ですけど、いや失礼ですけど、いや、かなり若いんですよね。年はまだ若いですよね。なんだかまあ、堀田と二人、ベテランっていうイメージが、ずっと長くやってるから、強いんで、ベテランって感じもしますけれども、なんかすごく年上な気がしちゃうんですけど、年で言うと22歳、3年若いですね。そんなもんですね。そんなもんですよね。はい。だから、本当にベテランって感じがする。これ横浜文化の時、はい、なんか合わせて、作ったコスチュームみたいですね。あ、なるほど。で、やっぱりそれなりにこうアピールしようという気持ちがあるわけあるんでしょう。おそらくなんかこの南鈴鹿選手着てるこういうコスチュームって今や全日本女子の中で数なんか少なくなってきた、女の子っぽさの路線の水着ですよね。まあ、そうでしょうね。肩のところにちょっとワンポイントでなんか入ってますよね。ドレスみたいになってるしね。ひらひらが。ひらひらが入ってますから。はい、今、どっちかっていうと、このレガースをつけたり、今、神谷なんか着てますね。レガースですとか、バイソン系の長いもの。それから、最近井上貴子がよく着てます、スパッツ系ね。ロングタイツ系のものが流行ってますよね。その中で、南鈴鹿って割と古いって言ったら失礼ですけど、前の全日本女子プロレスのイメージを残す、ただ一人の選手なんじゃないかって気が。縦のノリオなんかが持ってたムードを一人だけ残してる選手って気がしますね。まあ、そういう面ではでもこだわってほしいなと思いますけど、ね、こだわって帰ってね、はい、またこだわってもいいんじゃないかなと思いますけど、ね、はい、また今旬と言われてる、まあ、ジャングルジャックに代表される選手ですとか吉田ですとか井上京子、みんな男のプロレスと同じような技をアレンジして使ってますよね。南鈴鹿選手の場合は
女子プロ特有っていうか女子プロのオリジナルの技をまだたくさん使うタイプなんですよね。うん、そのタイプですね、典型的な、典型的な。だんだん男子のプロですと技の種類で差がなくなってきてるじゃないですか。まあ、昔で言えばあのジャガー横田に代表されるあのタイプです、ね、あの要するに男のプロレスは見向きもしないとまあそれはうまくわからない。それはそれでいいんですよね、そういうところがありますね。神谷もこうやって暴れ回らないと忘れられちゃうしね、やった方がいいと思う。どんどん足を引き締めてください。ああいうのって帰って危ないんだよね。今の椅子が手に引っかかっちゃったでしょ。手首がちょっと意外なところで怪我しちゃったりしますね。こんなこと言ったら失礼かもしれないけどやっぱ南鈴鹿選手後ろから見ると背中なんか立派ですよね。うん、ちょっとなんか痩せたような気もしますね。そうですね、水着のせいかな。でももっとなんかがっしりしてた、がっしりしたような気がするんですけどね、水着のせいで軽く見えるんですかね。いつも黒着てるからね、でもこの色はみんなこのオレンジと黄色って意外とね、いないんで、この色は大事にしてほしい。さすがに基本に忠実な感じがしますよね。今腕式逆十字取られたら自分の腕でこう取りに行って腕を伸ばさないように持ってったでしょ。とっさの動きで腕を取られないようにするっていうところがやっぱり基礎を鍛え込んでるなっていう気がしますね。この年代の選手はそうですね。神谷選手もやっぱりしっかりしてますよ。しっかりしたもの持ってますよね。そう、よくよく見ると、やることも地味ってわけじゃないんだけどやっぱりどう何が足りないのか、それとも自己主張の仕方が足りないのか、もっとわざとらしいっていうかもっと悪どいね、いい意味でなんて言うんだろう、ずずしくねしたのが、まあね、今腕式逆十字取られるとやっぱ自分の腕握って腕伸ばさないように持ってるでしょ。この辺の基礎がすごいなと思うね。反射的に腕取られないようにするでしょ。そうですね、ただ女子の場合だとなかなかこういう技決まらないでしょ。男子よりも柔らかい、柔らかいですね、確かに。試合時間5分経過、筋肉がそんなについてないですもんね、そう太くないからね、だから一概に同じ技でもここが決まるここが決まらないって言えない場合があるんですよね、そういうことですね。例えば神谷選手も緑色にはこだわってますね、前から。あ、これはこだわってますね。もう完全にこの色でしょう、この人は。まあ、そういうイメージカラーって必要みたいですからね、女子の特にコート決めたら、もうずっとやってほしいですよね。今のところですね、南鈴鹿選手が劣勢に回ってますが、まあ、神谷の立場としてはこうしないとダメでしょう。やっぱりまあ、チャレンジャー精神じゃないですけど、まあ、後輩ですから、ガンガン攻めていかないと。そうですね、そういう展開がないとダメでしょう、ね、おそらくね、自分が攻撃してないと試合が見えなくなっちゃうと思うんですよ、神谷の場合は。おそらく反対に南鈴鹿選手の場合は自分が